ちてくれないだろうかと頬杖ついて雲を眺める話をあと何でしょう。誰かを言い負かすための機会を何かにつけ狙っていた暮らしも未だに古くなっちゃくれない。優しくしてくれたあの子にまでもどうせ心の中じゃなんてことを思ってしまったのもつい最近ではあるけれど、小指に巻いた絆創膏が見えるようにと近づいたばっかりに本当はなかった傷が欲しくなる。セレッケにかけていた生返事を嫌ってくれとまでは言えないけど、さらっていった未来にそうかそうかと頷いて歩いた地上でのこと。飛べない鳥になっていたふらりさまよったまま空からじゃ見られない眺めがあるんだと言葉を閉じ込んで最後嘘に変わってもね、ただそれとなく伝わ